サンドの飯よりスニーカーが好き、どうもデルピエロ石田です。さあ今日も始まりました、デルピエロ石田のスニーカーと NBA ということでやっていきましょう。今日紹介するスニーカーはこちら。はいね、どんだけこの箱だっていう話なんですよ。今日もねこいつを紹介していきたいなと思います。はい出ました、今日はこいつですね。はい、今日紹介するスニーカーはこちら、ジョーダン1ブラックホワイト、イエーイということでですね、今日はねちょっとねこいつを紹介したいなと思います。でこいつね、まあ見ての通りナイキいたんでですね、まあかかとにジャンプマンもなくてオジカラーなんですよ、オリジナルで。確か1985年のオリジナルカラーで出てるんですけども、で白と黒で、まあ、一番オーソドックスなカラーでめちゃくちゃかっこいいんですよ。でただねあまり人気がないんですね本当に。で僕が言いたいのはですね、このめちゃくちゃシンプルな黒と白にもかかわらずですね、こいつの名前がないんですよ本当に。まあ、昔だったらね、黒赤ジョーダンブレッドとか、まあロイヤルシャドウとかね、黒赤とか青黒とか、まあ黒灰灰黒とか言ってたんですよ。で途中からなぜかわかんないですけど、あの黒赤がブレッドって言い始めたり、で青黒がロイヤルって言ったり、まあもうその白とあの水色がノースカロライナって言ったり、いつの間にかねいろんな OG カラーに名前が付き始めたんですよ。でじゃあこいつにだって名前があってもいいじゃないかと僕は思うんですよ。だって黒と白で一番オーソドックスじゃないですか。で一番合わせやすいと思うんですよ、こんな合わせやすいカラーね。どちらかというとなんかシカゴとかなんかよりは、まあなんか、まあ、合わせやすさで言ったらこれの方が合わせやすいと思うんですよ僕は。でもこいつに名前がないんですよ。じゃあなんでこいつ名前がないのかってね、僕もわかんないです本当に。なんでね、どうにかね誰かね こいつにぴったりな名前とかないですかね。ちょっとかわいそすぎるなと思うんですよ。だってもうオリジナルでねこいつかかともなくて、で当時発売されてたからでみんななんかちゃんとねなんかアルファベットの横文字の名前がついてて、こいつだけなんか黒白みたいななんかちょっとね日本っぽさが残っちゃってるんですよ。ぜひですねナイキさん、こいつに名前をつけてほしいなって私は思っておりますね。次もねだってまたジョーダンがシカゴとかブレッドいろいろね復刻されると思うんですよ、まあ時が経てば。でこいつももしかしたらとか多分ねいつかは復刻されるカラーであると思うんですよ、こんなかっこいいカラー。なんでその時にはぜひあのこいつにあの横文字の名前をつけていただきたいなと思います。はい、まあ今日ちょっと短いんですけどこの辺で失礼させていただきます。ということで今日紹介したスニーカーはジョーダン1ブラックホワイト、誰かこいつに名前をつけてくださいでした。